おはようございます。夫と私は約1年前に茨城県にある私の実家に越してきました。実家は築90年の古民家です。今日は田舎の生活について、特に越してきてから変化したことについてお話ししようと思います。
本当に。これはちょっと大きいけど、これぐらいだったらね、いいよね。あとこれもね、ほら、じゃがいもみたいな形してる。虫いたかな。バナナ。ああ、これ頭に持ってる。どうしようか、里芋持ってみる。昨日の芋掘りが、そういう昔のことのように。こんな感じ。良さそうだけど。あ、でもあ、取られてるね、これ。虫に。こんな感じになるの。でね、この親芋をね、保管して来年植えるんですって。ごめん。だから、でもほら。そうよね。こんな風になるんだね。あ、ほら、これ大きい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ちっちゃいのだと13個ぐらい。これぐらいのがでも10個ぐらいあるかなという。来年に期待しましょう。でもついてるよ。どれぐらいなんだろうね、適正な大きさっていうのは。これは大きいね。でもかじられてる、ちょっと。そっか、虫がいっぱいいたのかもしれない。そしたらこっちから。じゃあやってみます。取れた。ここにもほら、これちょうどいいぐらいの。そうでしょ。あとはそれはそこそこついてるというべきじゃないですか。いっぱいついてる気がしない？ほら、いいんじゃないですか、これは。よかった。すごい、こんなに。お店のやつはなんかその皮みたいなのもついてたりするから、結構その深く大きく取るんだろうな。でもこれほら、だいたいいいんじゃないですか。申し分ない大きさとか製品としては。ほら、こんなについてるよ。里芋いいね。今度やろう、もっとやろう。じゃあ来年はね、ちょっと里芋畑をね、増やします。ほら。いいね。ここにも今落ちてる。ほら。ちっちゃいのでよければこんなにある。これすごいじゃん。来週か。出せばいい。取れました。いいね。どんぐり号がいっぱいになっちゃったよ。ほら。そうだね。まだ掘ったばっかりのやつがまだ持ってきてないのある。じゃあまだある。なんか思った以上に収穫があるね。芋がこんなに重いとは思いませんでしたね。
柿はもらい物だけど、お隣さん。そうだからいただいたものとね、それだけでね、はい、生きています。豆腐も一応お店で買ってるか。あ、そうね、豆腐、ネギも一応だけど。そうか。あんまりそういう意味じゃ。まだまだ。まだまだ自家製ではない。でもうちの里芋。
きの教えてくれていたやつが出てきました。これよくできてると思う。鶏手羽元の煮物なんですけど、味付けが濃すぎず薄すぎず。ようにしてくださいって言ってる。じゃなくてお砂糖で、この方がお子さんには喜ばれると思うとかね。甘みが残るから。でもね、畑で採れる野菜を中心に考えるとね、まずそれを使って作るっていうのを考えると、なんか割と和食になっていくね。まあそうだろうな。なんかね、野菜を作るようになったらなんか変わってきたね。作るものも、あとなんか食べるものも変わってきた気がする。本当に近い。あの辺でなんでしょうね。なんか硬いの。バナナ。ね、赤ちゃんだったんだ。痛いね。あ、それ美味しいかどうかわからなくてごめんね。甘くないかも。違う。言ったじゃん。言って。どうした今日も最後までご覧くださいましてどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。おやすみなさい。